箱がちっちゃいんですよね。こんなにちっちゃいのっていう感じなんですけど、こんなちっちゃいんですよ。ミンティアと比べても高さほぼ一緒でですね、パソコンに充電しながら iPhone にも充電してみます。このねケーブル、ちょっとワット数わかるんですけれども、皆さんこんにちは、戸田悟です。いやー薄いです。何が？マテックの充電器です。ソニーチャージウルトラブレイド 70W をレビューしたいと思います。ちょっとここで驚きのサイズです。今回はこちらの充電器を紹介します。マテックソニーチャージウルトラブレイド 70W です。箱がちっちゃいんですよね。こんなにちっちゃいのっていう感じなんですけど、ほら僕の手と比べてみてください。でちょっとね、 iPhone と比べてもこんな感じですよ。箱からしてちっちゃいんですよね。ではね、ちょっとワクワクしながら開けていきたいと思いますよ。それではね、開けていきます。いやいやいや、どんなんでしょうかね。マジか、これはマジかっていう感じですよね。小さいなぁ。いや、45W とかならね、まだわかるんですけど、このスペックでこのサイズっていうのはちょっと驚きですね。まずね、ちょっと本体と、それから、これね、マテックの製品に最近よく入ってます、このカードなんですけれども、この QR コードを読み取ると、後で読んでみますけどね、説明書が出てくるわけですよ。だからこれをこういうところに貼っといたり、まあテーブルでもいいんですけど、好きなところに貼って、いつでも説明書を見ましょうということです。ただ、充電器の場合は、僕は説明書はいらないと思ってるのでね、一回見れば十分だと思ってるので、特にポートが2個しかないのでね、4つとかあるとね、どの組み合わせで何ワットかって見なきゃいけないので必要かもしれませんが、この製品はそんなに見なくていいと思います。で、こちらね、10% オフクーポン。アンケートに回答するとね、いただけるというのいいじゃないですか。それから、まあこれさっきと同じですね、取説のね、QR コードの使い方が出てますね。まああとはこんな感じですね。もう説明書はもう最近ほとんどなくて、だんだんね、ウェブで見るという形になっております。これはね、製品登録ですね。はい、ではちょっとね、取説見てみましょう。今ね、スマートフォンで取扱説明書を開きました。ソニーチャージウルトラブレード 70W になってますね。こんな感じで、今までね、紙でついていた説明書のまんまですね。PDF なんですよ、これ。まあ、だんだんこういう時代になってきたわけですね。こんな感じでね、説明がついてます。あ、これ、上向きにするんですね。基本はね、ポートの方を上向き。まあ、確かに、まあ、どっち向けてもいいんでしょうけど、下向けるとポートが見えないということかな。まあ、それぐらいです、書いてあるのは。まあ、あと、保証書、シール、貼り付け位置とか書いてありますけど、スマホに貼っちゃう人出てこないか。出てこないか。という感じでございます。それでは、キッチンスケール参考値ですけれども、重量を測っていきますね。80g と。スマホの3分の1半、ぐらいですか。まあ、機種によりますけどね。非常に軽量ですね。さて、で、気になるサイズなんですけれども、83.9mm ですね。でこの幅が、45.3mm で、高さというかね、この厚みが 12.9mm で、もうこれがですね、もう最薄クラスではないかというところですね。確かにね、まあ、世界最薄とメーカーは言ってますけども、非常に薄いですね。あ、もちろんね、この出力では最薄ということですね。合計 70W となってますね。ではちょっと質感を見ていきましょうか。本体のね、作りをチェックしていきたいんですけれども、もう極薄のね感じですけれども、つや消し黒にマテックと別のつや消し黒でプリントされてます。かっこいいですね。で横だけつやありのねストライプが入っていて、これは上の面も、それからこっちのね、ポートがついてる面も、ここだけがツヤがあるタイプにね、ほらキラッとなってますよね。いい感じで、後ろはこんな感じでプラグ折りたたみですわ。すごいですね。薄いですね。いいですね。でね、さっきね、重さ測りましたけど、凝縮した重量感があるんですよ。これ重い軽いじゃなくて重量感、なんかね、本当に緻密な中身が入ってる、その塊のような感じを持って歩くのがとってもね、これ嬉しくなるタイプですね。で、横は全部角が R になっているので、手に当たらなくてね、持ちやすいと思います。さて、これ実用上どうするかって話なんですけど、これ壁のコンセントだと思ってください。下なくてね、2個ね、壁のコンセント。で、さっきの絵を見ると、まあこうやって使いましょう的な感じでしたよね。で、ここに上にケーブルが出るわけですよ。でまあ、当然ですけど、上側にこうやってつないじゃうと下のコンセントがもう使えなくなっちゃうんで、下に挿すとしてもこういう形になりますよね。で上に挿したとするならば、こうやってここからケーブルが伸びると
ということになるわけですね。だからまあその形状がねちょっと注意が必要かなと思うんですが、結構しっかり刺さるんですけど、これ引っ張られちゃうとこういう風になるので、結構ねこうコンセントって結構緩いのでこうなってくる可能性は十分ありますよね。だから僕だったら下に刺して下からケーブル伸ばすかな。であればまあ多少引っ張られてもね、大丈夫かなと思いますし、見た目にもね、シンプルなので、まあ好きなように使えばいいと思うんですが、個人的にはこうやって使いたいかなというふうに思いました。こんなちっちゃいんですよ。ミンティアと比べても高さほぼ一緒、ちょっと厚いぐらい。大きさはミンティアより明らかに小さいですよね。すごいな。ミンティアの中に書いてあるこの絵ぐらいよりもちょっと小さいぐらいですね。すごいコンパクトさだと思います。ちなみにこのミンティアは花ちゃんミンティアで非売品でございまして、うちのねモデル犬の花ちゃんがお肉加えて怒ってます。なんかね取るなみたいな感じのミンティアでございます。まずですね、ちょっとパソコンに充電します。ちょっと懐かしいねシンクパッド T14S に今回は充電しますね。今ね接続しました。充電マーク出ましたね。 65W で充電できると思います。パソコンの機種によりますけれども、 MacBook Air とかね、にも最適だと思いますし、 MacBook Pro でもフルフルじゃなくてもね 70W で最大出ますから、まあ、それなりのね速度で十分充電できるかなと思います。でですね、パソコンに充電しながら iPhone にも充電してみます。このねケーブルちょっとワット数わかるんですけれども、今ね、12V、12.4V の 18W ぐらいですね。結構ね、やっぱり 20W ぐらいでほぼいってるということですよ。で、その時こっちは多分 45W ぐらいでいくと。もちろんバッテリー残量によってね、充電の W 数とか速度変わってきますけれども、ほぼほぼ20の45でいけるというところで、いいですね。とってもいいと思います。さて僕がね、どんな使い方しようかと思ってる一例なんですけれども、これ旅行用とかね、入院に使うポーチなんですよ。ロール式のね、こういうケーブルが入っていたり、マテックの充電器も入ってたのできますが、ここに入ってるものは普段使わないんですよ。もうこれはこのセットで置いとく感じにしてるんですが、ここに入れてもね、全然もう存在感ないというか、存在感はあるんですけど、もう重さも場所も取らないので、もうこれ入れっぱにして持ち歩こうかなと思ってます。普段使うというよりは、こういうね、旅行用とか入院用とかの持ち歩き用として僕は重宝するかなと思ってます。今回はマテックのソニーチャージウルトラブレイド 70W レビューしました。いかがでしたでしょうか。ミンティアよりもね、小さい。薄型のですね 70W 充電器いいじゃないですか。気になる価格は動画を撮ってるタイミングでは5990円となっております。今回レビューしましたマテックのソニーチャージウルトラブレイド 70W いかがでしたでしょうか。僕の点数評価は高得点78点をつけたいと思います。すごくいいと思います。まあ、この出力の充電器はいくらでもあるわけですよ。でコンパクトさっていう意味よりもこの薄さがいいわけですよね。邪魔にならない。できればね、2つ3つ欲しい感じのサイズ感でしたということで高く評価したいと思います。もう少し価格49%とかになってきたらもう85点ぐらいつきそうな気がしております。今回も動画をご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、ぜひよろしくお願いします。それからメンバーシップもスタートしておりますので、興味のある方はぜひ参加してください。メンバー先出しのね、動画公開とか、メンバー限定のライブ配信、それからね、リアルのイベントの優待等もございます。またメンバーシップに加入していただきますと、戸田サトルファンクラブに無料でご招待します。で、この戸田サトルファンクラブでは、抽選でですね、毎月僕がレビューした製品の一部、だいたい5製品から7製品ぐらいが多いんですが、プレゼントしておりますので、ふるってご応募ください。Thank you.